はい、じゅんチャンネルの深夜です。今日はゆっぱいくんがゲストで来てくれてます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ゆっぱいうん。でーす。YouTube やってるんでね。そうです。ゆっぱチャンネル。ゆっぱチャンネルやってます。ゆっぱチャンネル。はい。ぜひそっちの方も概要に貼っとくんで覗いてください。お願いします。じゃあ、ずっと気になってる。やけ。目、どうした？ ちょっとこれはお遊びが過ぎたって感じですね。あれ、いたずらしすぎたか。そう。ちょっとね、なんでだったかわかんないですよ、実際。ストレスかな？物もらいか、とか。もらいかな？多分。と思います。どうした今の？も焦点がね、頑張って見える。片目で。見えてんの？こっち見えてるからね。ははは。めっちゃ痩せたよね。まず痩せた話っすか。そう、めちゃめちゃ痩せたんだよ。20キロぐらいかな。20キロ？あ、じゃあ、俺も20キロ痩せたんだよ。何なんだろう、その、みんな FTM は20キロ痩せるっていうのかと。ははは。でそうも、そホう。ルチュー痩せるって言いますよね。嘘？俺、フォルチューしてから太ったわ。え？逆逆、俺はね。ええー。筋トレとかしてるよね、でも。めっちゃ体変そうわっです。てるよ。筋運動トレしでてる。痩せたって感じですね。まあ、これ以上痩せちゃうとちょっとモテすぎちゃうんで、この辺あ、にしときそう。ま彼女おす。るの？ そうそう、彼女もいるしね。そろそろ落ち着かないと。そろそろってまだ22やろ？22、2ですね。1月で23。23？ そんな頃まだ俺全然落ち着いてなかったわ。くそ、遊んでた。年上によく見られるんですよね、でも。22には見られないから。ヒゲかな？なのかな。あとはなんか、落ち着いちゃってるよねって言われます。変に。22にして。22の割には。割には。いつぐらいに気づいたとか FTM なんだなって分かったの。だから結局、そこが難しいところで、なんかその、FTM だっていうよりかは、なんかその女の子と4年ぐらい付き合ってた子がいて、それでやっぱ結婚とか考え始めて、ずっと一緒にいるんだろうな、みたいな。で、結婚するんだったら性別変えるしかねえじゃん、今は。みたいな。なって、じゃあ性別変えるって実際どうやったらできんだろうっていうとこから、やっぱり子宮とか取んなきゃダメなのか、ってなって、そうですね。結局男として生きてる方が楽じゃん、みたいなとか。自分の気持ち的に。結局、女であるっていうことを、なんていうの？気づくとき。だから例えば、月1で生理来るじゃないですか。来るたびになんか、うわーみたいな。やっぱり自分って女なんだなじゃないけど、なんかそういうのがあったり、それこそ、そのくらいの時期はやっぱり男とかに、なんていうんですか、言い寄られるのとか、もうすっごい嫌で、やっぱ女として見てんだなっていうか、女としての扱い、周りからの、っていうのがすごい嫌になって、あ、やっぱりこのまま生きていくのは無理だなって思ったんですよね。だから、自分、やっぱり男なんだとか、とは違かったかな。だけど、やっぱ、このまま女として生きていけないっていうのが大きかったですね。どっちかっていうと。そのそん感な覚感はじ。でも、俺もなんか近くて、よくそれこそ今の質問と同じことを聞かれる。なんかいつ FTM って気づいたんですか？みたいな。もともと女とも思ってないし、かといって体のことは理解してるんで。けど、男なのかって聞かれたら、体のことを理解してるから違うんだな、みたいな。けど男として生きていっていいんだなって気づいた。例えば知った。そういうことがあるんだな、みたいなさ。俺はもうそういう感覚やったかな。そうだね。そう。だからなんか、説明の上での理解、知らない人からの元女っていうのは、すごい説明しやすい言葉やと思うんだけど、はい元はいはい。女ですっては言えないわけ。言いたくそうない。だ。
そうですよね。だから、自分たちは結局、元女っていうことは、女っていうことを認めてんじゃんみたいな感じで、やっぱりその FTM の人たちからも、やっぱりその元女っていう言い方はどうなんだっていう物議を醸してるところはありますよ。説明するときに楽だから、こう言ってるだけで。だから逆に、一番 FTM がその男とか女にこだわっちゃってるような気はするんですよ。だって別に、FTM でもいいわけじゃないですか。だけど、FTM って言って障害だって認めちゃったら、それってどうなの？みたいな。なんかその、同じラインの人たちでの争いがあるから、なんかそれはどうなの？って俺は思いますけどね。男らしく女らしくみたいな言われてきたことが自分らがさ、すごく嫌だったことじゃん。それに対して男らしくなりたいからこうしたいみたいなさ。で、パス度を上げたいからこうしたいとかさ。言ってること自分は一緒なんだよ、結局。こだわっちゃってるからね。気にしすぎちゃって、こう、どうなのかなっていう。それは結構相談とかされた時には言いますね、自分は。だから男とか女とかにこだわりすぎちゃうと、ちょっと、なんていうの、辛くなったりすることが多いから、自分は自分だし、まず、性別の前に。っていうのはよく言いますね。そうやな。結局、何をどうかフォルしたって、オペしたって、性別変えたって、行く先にあるものはさ、戸籍上の性別なだけだって、俺らが FTM であることには変わりないんだよね。一生、これは。じゃあなんか、種が作れるかって言ったら作れるわけでもないし、形は作れるけどさ。結局、何？俺らのちっちゃい世界の中で、お互い差別し合ってるとか、はいまあ、あはいるあはい。るよ。ね。そうなんですよね。だから難しいとこではあるけど。それこそツイッターとかでは、やっぱり多いからそういうの見かけるのが。あとはやっぱりその FTM っていうのを出して、YouTube とかやられると困るとか、あとはなんだろうな。ただその、みんなは隠していきたいもんじゃないの？それって、みたいな。だから、売りに、それを武器にして、なんで動画とか出すな、みたいなのとかも、たまに自分宛てじゃなくて回ってくるんですよ。やべえ、俺じゃん、とか思って。俺、仰天ニュース出てるんだけどさ、その時に、その時に、子供を産んでるから、俺。FTM として、ホル打ってオペした後に子供を産んでるんだよ。で、そうそう。で、それをさ、FTM が全員そうだと思われるから、そんなことしてくれるんじゃねえみたいな。ツイッター。やばかったよ、時。で、二人産んでるの。すげえ。二人産んでて、それが、その地上波で流れたから、めっちゃ叩かれそれた。はね、ちょっとね、やっぱりね、そういうでっかくね、出ちゃうとね、そりゃね、アンチありますよ。逆に応援してくれるのは、のんけの人たちっていうか、なんか、そういう、ちっちゃい世界にこだわってない人たちは、はいめちゃはいくちゃはい。応援してくれてたかな、逆に。確かにそういうのはあるかもしれないな。やっぱり自分たちが全部一緒に思われるんだろうっていうの。だからそういうのやっぱり見ますよね、よく。何に対しても。まあ、FTM はこうじゃないといけないみたいなさ。なんか、型にはめまくってる子たちもいっぱいいるからさ。でも、それも気持ちもわからんでもないわけ。俺も若い頃そうだったから。そうそう、なんか、こうあるべきなんじゃないの？みたいな。なんか男として生きていくんだったらみたいなさ。すげえなんかちっちゃかったの、俺の心が。まあ、FTM はやっぱりみんな結構気強いですからね。強い、強い。められなくないっていうのが強いんで、やっぱりその、なんていうの？だからその男の人の、自分の中での男の人っていう像が多分、そういう強くなきゃいけないっていうのが多分あるんですよ、みんなの中に。なるほど。だから口調きつかったりとか、なんていうんだろう、乱暴だったりとかする人は、なんか多いかもしれないですね。自分もそういう時あったし、やっぱりあるな、そういうのはなんか感じますね。おるね。でも若い子の方が多いな、それは。やっぱり。だんだん、なんかその、あ、
それって強さじゃねえっていうのが気づくんですよ、きっと。なんか、もっとこう、お父さんってなんかその背中で語るみたいな。だんだんそっちの方にシフトして、こう、優しい感じになるっていう。もう、だいたいそういう流れが出来上がってる気がしますけどね。確かにな。まあ、言っとることは、そうかも。ホル宇宙とかまだできてなくて、結局自分の中で、なんていうの、戦ってるものが多い人ほど、やっぱりそういう口調とかもそうですし、なんかこう舐めんなよっていう感じ、威嚇を感じる。だから大丈夫だよって思いますけどね。やっぱりその、みんなが敵だと思っちゃってるんで、きっと。そうだな。そうそう。返してくれだかないらしやっな。ぱり、そう、なんかその分かってあげれる人はいないのって思いながら、全然関係ない人とか、なんかさ、あ、FTM っぽいな、みたいな感じで見てると、そういう人がいるから、なんか、誰か受け止めてあげれてくれる人いるかな、とか思いながら。難し親いところ心。ですよ。そう、だから落ち着いてるって言われちゃうんですよ。22にして。22にして落ち着いてる。考え方とかめちゃくちゃしっかりしてる。え、てか、どこに住んでるんでしたっけ？今更ですけど。愛知。あ、愛知か。どこ？愛知って PM 多くないですか？自分は茨城です。愛知、多いかな。でもなんか多いかもしれん。愛知と、俺の中では愛知と九州の方が、とか、まあ関東はまあ人が多いからね、やっぱり。あれやけど。関東は言うほどな気がするな。やっぱり九州と愛知のなんか勢いがすごい。なんか愛知に行くと、愛知か、やっぱり愛知なんだなとか思う。ライブとかしてて、自分も FTM ですって言って、コメントとかくれる人いるんですけど、どこに住んでんのって言って、愛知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 ばっかりじゃないか。そう愛なん知にはなんかあるのか。引き寄せがあるのかもしれないですよ。や。個人掲示板っていうのを昔作ってたの。で、そこに、セクマイの FTM の人がさ、足跡とかつけに来るのよ。で、やっぱそこで愛知と九州が多いなっていう印象。いや、絶対多いですよね。だけど、本人たちは、みたいな。知り合いいないけどな、とか言うんですよ。だから、どういうことなの、それが、と思う。一匹狼なの、みんな。ああ、あんま生き群れてない。るって、結局。協調性がね、ないって、俺も通知表によく書かれましたよ。みんなと一緒にワイワイできない人っていう。でもなんか本当になんかビアンの人とかも多い、やっぱり。なんかありますよね、しかも名古屋に。何？なんかそういう、なんか2丁目、東京でいう2丁目みたいなところ。あるね。女子大っていうところとか、栄とかね。あるあるある。なんかそういうのも、なんか普通はない。普通っていうか他の県にはないから、やっぱり多分多いんですよ。ああ、集まるんかね、やっぱり。知らんけど。どうなんだろうね。でも、確かに。リアンカップルの人も、TikTok で繋がってる人も確か名古屋で出会ったとか言ってましたからね。ああ、そう。なんか大きいイベントとかはやってるよ。あ、そうなんですね。行っ名て古み屋。たいな。やってるやってる。なんか月に1回とかやってて、で、もっとなんか、それこそ関東からこうお客さん呼んだりとか、ゲスト呼んだりとか、して、なんかを、大々的にじゃないけど。そういうのもあるゲストで呼んでください、ぜひ。何をすんのっていうね。言ったところで。埋もれてしまうわ。行きましょうよ、本当に。ね。いや、なんか結構、いや、若い頃に一回行ったことがあって、ニューワーフのストリップとか見て、おー、楽しそうだよ超綺ね。麗だった。興奮してんじゃん。だってもう、18級だもん。そりゃ興奮するよ。はい。今日は、FTM のゆっぱいくんがゲストで来てくれました。ありがとうございました。ありがとうございます。じゃあ今日はこの辺で。バイバイ。バイバーイ。